ようエルウィン、久しぶりだな。ローガー、なぜここに？ちょいと野暮用でな。そこのお嬢ちゃんを借りに来た。なんだって？おとなしく引き渡せば誰も怪我をせずに済むんだが。おいおい、そんなことができると思ってるのか？やっぱりな。ならば力ずくでもらっていくまでよ。そうはさせるか。我が命に従い、その姿を現せ。まだ動くなよ。十分に引きつけるんだ。承知しております。
ところでローガー、ソニアとは出会えたのか？まだだ。闇の者は時折帝都で見かけるが、ソニアはどこにいるのか。そうか。だがこの手で必ず見つけ出してやる。そのためにも俺は手柄を立て、帝国内での地位を上げねえと闇の者と自由に会う資格が手に入らねえからな。悪く思うなよエルウィン。お前の気持ちはわかる。だが俺たちもリアナを渡すわけにはいかない。だろうな。エルウィン、全力でかかってこい。俺も全力で行かせてもらうからな。よし、行くぞ。作戦開始だ。守りたまえ。ものを守りたまえ。やるなエルウィン。だがこれならどうだ。連中の南側から攻撃を仕掛けろ。うわあ、やるぜ。援軍か。
者の剣となれ。手応えありです。